女性人気ナンバーワンのこれね、覚悟してください。めちゃめちゃ美味しいですから。あとめっちゃハイコスパ。さすがコストコさんです。もう全米が泣いた、メグもジュンヤも泣いた、みんな泣いた。ケーキ食べて。東京ワインサロンチーフソムリエのジュンヤです。今日もよろしくお願いいたします。ということで今回ご紹介させていただくのは、大人気のコストコシリーズの中でも女性人気ナンバーワンのカリフォルニアワイン編です。どうぞよろしくお願いいたします。今日も東京ワインサロンメンバーのめぐちゃんに来ていただいてます。よろしくお願いいたします。めぐちゃん、東京ワインサロンのメンバーでもコストコ界に出たっていうことはもうね、立派なレギュラー勢になっちゃうっていうことなんですけど、ありがとうございます。大丈夫ですか、ね、そもそもコストコはよく行きますか。行ったことなくて、いつか会員カード作ろうかなとは。コストコはもう宝の山ぞ。本当ですか。この回でコストコのことを好きになってもらって、うん、ぜひ。美味しかったら作ります。作りますか。作ります。はい、じゃあ早速行ってみましょう。今回ご紹介させていただくのはコストコでも大人気のハイコスパワイン、ヘスアローミシャルドネですね。これね、覚悟してください。めちゃめちゃ美味しいですから。あとめっちゃハイコスパ。さすがコストコさんですよ。そもそもこのヘスのワインはドナルド・ヘスさんっていうスイスの方なんですけど、1970年に旅行でカリフォルニアに訪れるんですね。そこで飲んだワインがめっちゃうまってなって、なんこれうますぎやんなって、心を奪われてヘスさんが後々、1986年にナパバレーのマウントビーダーっていう場所で自分自身のワイナリーを立ち上げてワイン作りを始めるんですね。カリフォルニアワインいろいろあるじゃないですか。群雄割拠のカリフォルニアワインの中でもダントツ有名トップワイナリーに今君臨してるんですよ。有名な評論家とかワインテイスタージャーナリストさんなんかからもすごい高い評価をまあもらってたりとか、全米を代表するワインの専門雑誌にもう常に上位にランクインされていたりとか、国際的に有名な女性だけが手掛ける桜アワードっていうワインコンペティションがあるんですけど、2019年に見事金賞に輝いて、だからまあ女性に人気ナンバーワンってお伝えさせていただいてるんですけど、これはね、女性だけじゃなくて普段ワインを飲み慣れてない人からでも受け入れやすい、あの自然環境に配慮したオーガニックワインの先駆者でもあるんですよ。ジャンクフードの先駆者から。どうですか。確かにちょっと私対極なんですけど、普段ほど遠い生活をしてるので。ジャンキーですよね。ジャンキーなんですけど、これを機にもしかしたらオーガニックにちょっとくら替えして挑戦するかもしれないです。はい、他にも2017年に娘夫婦の代に入れ替わるんですけども、その時に全米でもう一番人気のワイン&スピリッツっていう雑誌に取り上げられて、アメリカで一番人気のワインとして有名になってるんですよ。もう全米が泣いた、メグもジュンヤも泣いた。本当ですか。みんな泣いた。楽しみ。それはヘスワイナリー見ていただくと分かるんですが、ライオンのロゴあるじゃないですか。これがあの特徴なんですけど、ヘスファミリーのまあ中で脈々と受け継がれている伝統的なシンボルで、日本でいう家紋みたいなイメージですかね。ライオンの心と勇気を持って毎日を生きるっていうヘスファミリーの信念を表してるんですよ。信念ないよね。信念ありますよ。ありますか。毎日美味しいお酒を飲んで生きるこれね、本当高価格帯のライオネスシリーズっていうやつになるともう2万3万とかしちゃうんですよ。でもこの子はめっちゃハイコスパということで、早速テイスティングしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、ヘスのアローヌシャルドネをテイスティングしていきたいと思います。はい、乾杯。いただきます。おお、いい匂いですね。香ばしい。美味しい。めっちゃ美味しい。美味しい。めっちゃ濃厚、うん、すっごい凝縮感ですね。フルーツの香りがたっぷり入ってるんですけど、アルコール感もしっかりこう強くて、まあ、白ワインのフルボディって感じ。飲み応えありますね、これは。香りがまずすごいいい香りがするんですよね、うん、甘くて蜂蜜っぽいって多分すごいわかりました、うん、濃厚な香りですよね、うん、あとそれに加えてやっぱちょっとどっかね、香ばしい感じの夏のなんかね、麦わら帽子とかそのこんがりこう肌の焼けた少年みたいな、なんかでもチャーリーとチョコレート工場的な、はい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 、クッキー工場とか、うん、なんかお菓子の工場見学に行った時のポップなイメージ、ポップな感じのなんかちょっとテンションの上がるこう、なるほど、うん、感じの香りがしますね。あの映画も面白かったもんね。あ、面白かったです。なんかこう引き込まれるようなね、うんうん、料理にもすごい相性良さそうですよ。どんなやつで飲みたいですか。クリーム系の料理とか、
か優しい感じの。カルボナーラとかなんかシチューとか。あ、そうそう、そんな感じのイメージです、うん、フレンチトースト。すっごい食べて飲んでてずっと、うんうん、確かに。あ、パンケーキとかめっちゃ合いそうですね。パンケーキ食べたいね。パンケーキ食べたい。すいません、おじさんがはしゃいじゃって。これで全然カジュアルなクラスで、まだめっちゃ美味しいやつがトップキュベであるんですが、はいはい、まだ全然ペスからすれば前哨戦みたいな、全然本気じゃない。本気じゃない。本気出してたらもっと美味しいやつがあるんですって。そうですね。まあでも今回はそのコストコさんで購入させていただいたハイコスパワイン大人気のペスのシャルドネということでご紹介させていただいたんですけれども、早速ビビのポイント、メグポイント、純也ポイント発表していきたいと思います。じゃあメグポイントからお願いします。はい、3.6。飲む瞬間にこうグラスからふっと香る匂いっていうのはすごいいい匂いがするので、うん、飲むときに幸せな気持ちになります。幸せな気持ちになる。いいね。味もすごく美味しいんですけど、うん、味よりまずは香りがすごく好きだなと思いました、うん、アロマがすごいこうやっぱ強くしっかり香ってくるから印象的ですよね。そうですね。純也ポイントは、そう、さっき言ったクリームとかミルキーななんか料理と合わせたくて、そこも踏まえたら 3.9 とか。おお、高い。すごく秀逸な高得点。はい、じゃあ気になるビビのポイント、工作さんの方から発表お願いします。ビビのポイントは 4.0 です。 4.0、 ああ高いです。素晴らしい。これちなみにコストコで工作さんいくらなんですか？ネットで安いところで買おうとすると4300円くらいなんですけど、うん、ちょっとするな。コストコですと2500円。あ、そんな違う？すごいね。ということで今回はコストコで購入させていただいたヘスアローニシャルドネを紹介させていただきました。コストコはね、東京ワインサロンの人気シリーズなんですけど、本当にもう忖度抜きで美味しいワインが多いし、ものすごくリーズナブルで手に入るので本当におすすめです。これからもコストコの美味しいワイン、コスパワインどんどん紹介していければと思います。今回も最後まで見ていただいてありがとうございます。興味を持っていただけた方はですね、コメント欄にヘスのシャルドネ飲んでみたい、コストコ行ってみようかな、一言コメントいただけると東京ワインサロンの励みになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。東京ワインサロンはサロンメンバー募集中です。ワインライフを楽しみたい方、チャンネル登録で東京ワインサロンのメンバーになりましょう。サロンメンバーにはワインのお得情報をお伝えしたり、サロンメンバー主催のワイン会に招待しちゃいます。詳しくは概要欄に書いてますので、ぜひチェックしてみてください。次回もためになる動画、美味しいワインを紹介していければと思います。楽しみにしててください。それではまた、バイバイ。